ハニカムラボのブースに来ています。代表の川原田さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。僕たちハニカムラボという会社でして、普段は、そうですね、ソフトウェアの力を使ったいろんな面白いものを作っています。今回はですね、はい、デジタルコンテンツエキスポで、アイコンテナという弊社のソリューションの、はい、ご紹介と、それを使った事例をいくつか、紹介したいと思って、こういうブースを作らせていただきました。へー、アイコンテナってどういうソリューションなんですか？ちょっとこの図を見ていただければと思うんですけど、まず AI を、軸にしたソリューションでして、AI のコンテナと書いてアイコンテナという意味合いをつけています。で、 AI に、見た目ビジュアルをつけてという、はい、側面と AI が貯めていくデータと、この AI とビジュアルとデータ、この3つの、要素を軸としたソリューションとなっています。おお、早速こちらに展示しているのがそのアイコンテナを使ったデモを展示しているんですね。はい、そうですね、はい、これあの弊社のキャラクターハニカちゃんというんですけど、ハニカちゃんかわいい。ハニカちゃん、よろしくお願いします。アイコンテナを使った事例、分かりやすい事例の一つとして設置させていただいてます。はい、こちらは AI が会話をすることができる頭脳と、でビジュアルとしてこういうサイネージモニターにハニカちゃんが等身大で出ると、でデータとしてどういう会話をユーザーがしたかということを取ることができる、ハニカちゃんと会話ができる、そんなソリューションになっています。そしたらまさにこう会社受付だったりショッピングモール、商業施設の案内、あと社内の業務サポートもできそうですね。はい、本当にまさに、使い方は皆さんのアイデア次第かなと思っております。はい、ハニカちゃんありがとう。ちょっとこのハニカちゃん話しかけてみますね。はい、体験スタート、体験スタート。はじめまして、こんにちは、ハニカと言います。お、会いに来てくれてありがとうございます。今日は私といろんなことをお話ししましょう。何か質問ありますか？こんな形でいろいろ質問すると答えてくれると。はい、何かに答えてくれましたね。答えてくれましたね。バッチリ。はい、そしてこちらはというような事例ですとか、はい、例えば、こちら教えて瀬戸香くんと、教えて瀬戸香くん事例なんですが、はい、こちらネッツトヨタさんの、はい、瀬戸内さんですね。はい、ゆるキャラ瀬戸香くんに自分に向いているキャラクター、キャラクターじゃないです、自分に向いている車っていうのはどういうものかっていうのを瀬戸香くんからの質問にいろいろ答えることで、教えてくれる、アドバイスしてくれるという、コンテンツになっています。じゃあその使い道とか自分に適したベストな車を教えてくれる、ね、っていうことなんですね。やっぱ車運転好きですか、はい、とかいろいろ聞かれるので、それに答えしていくということになります。はい、そしてブースには他にもいろいろな事例が紹介されている感じなんですね。ありがとうございます。では見ている方に向けてメッセージお願いします。わかりました。今回まだアイコンテナの事例これぐらいしかないんですが、キャラクター、お手持ちのキャラクターと会話したいとか、お手持ちのキャラクターをどんどん活用したいという方は、活用の仕方はアイデア次第ということになりますので、何か思いついたことがあればお気軽にご相談ください。川原田さん、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。